フィッティングにやってきました。で、平均220ヤードぐらい。何かがあるんですか、ショットデスク。パターのフィッティングもありますので、ぜひよろしければ。こんにちは。こんにちは。では、まあ、ついでではないですけど、ピンはパターから始まったメーカーだったんですね。うん、はい。そりゃびっくり。そんなことも知らないのかよ、言われるよ。知らないよ。でも、多分会社が始まって50年くらいですよね。そうですね、1959年から。もう50年超えてるよ。はい、でピンの、しかもパターで勝ってる勝数？そうですね、勝利数は世界で2800勝以上しております。ピンのパターを使っていただいて勝ってしまう。ドライバーのフィッティングやってる場合じゃなかったかもしれないね。うん、ゴルフで一番多いのはパターですからね。そうです。まあ、これは何度も言いますけど、毎回45回以上叩いてますから、それで100切れない。パター、パターほんとダメだもん。うん、じゃあ、早速、改善をパター、フィッティングしていきましょうか。改善お願いします。はい、どういうミス出ますか？右外すとか左外すとかショートするとかオーバーするとかってありますか？右が多くてオーバー、はい、オーバーが多いですか？今使ってるやつが結構力加減ができない。はい、わ、うん、かりました、はい、じゃあちょっとフィッティングをしていきます、はい、じゃあまず長さから決めていきます。これ長さこう変わるので構えていただいて、はい、この辺にあったらいいなってとこまで押して縮めていただいていいですか？面白いこれ、はい、すごい。それ長いでしょ。長いから面白い。長尺長尺。このくらい結構いいよ。結構皆さんじゃあ好きにやってくださいって言うと長くします。はい。じゃあこれで一度固定してみますね。はい、こういった感じはどうですか？違和感ないですか？もうちょっと短い方がいいとか長い方がいいとかないですか？長さはちょうどいい。うん、なんか力が抜ける。うん、はい、いいストロークですね。そうすると長さ、これこの長さでいきましょう。なんか変な感じしないかな。はい、ほらここに書いたりして31、32、33、36インチです。おお、はい、5センチぐらい長くした方が。これ34です。こういう風に形違うのがあります。違いますね、はい。まあ、正確に言うとこれ今青なんですけど緑でも作れるのでこれも入ってくるんですが、まあ、大中小ってあります。でマレット型大きいものっていうのはブレが少ないので直進性は高いです。うーん、はい、なのでまっすぐ打ちたいとかで自分の手の感覚は逆に使わなくなるので、うん、もう勝手に仕事してもらうような感じになります、うん、苦手です。僕今ずっとこういうのを使ってる、はい、で逆に小さくすると小回り効くので自分の手の感覚は使えます、うん、はい、中間です。うーん、こっちがちっちゃいんですか？ちっちゃくなります。幅がね、はい、うん、重さはどれが一番？やっぱこれが重いです、うん、こっちが重いです。だんだんこう軽くなる、はい、軽くなる傾向です。ただこういう小ぶりなものでも大きいのもご用意はあります、うん、はい。なので形の好みと何を求めますかっていうので僕はこういうのやったことないから打ってみましょうか、うん、はい、どうですか？振ってみて違和感とかは特にないですか？あ、今いい動画にしてる。じゃあ今度逆に少し大きくしてみましょう、はい、でも飛ばないパターってどれですかね？一番小さい、まあ、小ぶりで重くしない方が転がったりする場合もあります、はい、その方がどういう、はい、大きくなるとパンチが入ってる気がするんですよね、はい、動かそうと逆にしちゃうと、うん、もうね、はい、こうしますか？なんか自分の手の感覚を重視したい方は大きく重くはしない方がいいです、はい、でもう手が余計なことしてほしくない人は逆に重く大きくっていう傾向になります。あ、こっちの方がいいですね。いい立ちですね。転がりとかパターしてる感がある。自分で当たった時にパンチが入んないかなとは思わせてて、はい、この形を作ったのがピンですよ、はい、だからピンタイプっていう、うん、そうですね、うん、一番なんかこう転がりが安定してる。すごいよね、切り込みが入ってる。
これが説明させていただくと、はい、真ん中の芯の部分が溝が深くなってます。で逆に芯じゃない部分は少し浅くしてます。でこれ何の効果があるかっていうと、毎回芯当てられないじゃないですか。当てられない、はい、た時に芯を外した時でも芯食った時と同じぐらい転がるように調整をした溝になってます。なので浅いものの方が反発するので、芯外した時でも芯食った時と同じぐらいこう転がりますよという距離感のばらつきを抑えましょうっていう溝になってます。はい、でここ来角インパクト時に 68.7 度って書いてあります。まあ、約69度ですね。はい、こうすると標準の来角って70度になるので、一度フラットにしましょうねっていうのがあります。でどうなってるかっていうと、トゥー側がこうやって浮いてるので一度フラットにしましょうねっていうのがあります。その方はスイートスポット広く使えますし、じゃあ少しこう起こすというか、逆です、 先をこう落とすような感じで、こうなってるのでこうしましょうねって、はい、一度シャフトは立ちます。シャフトはこうなる、これをグッとしましょう。ヘッドは下がる。なので先ほど構えていただいた時に先が上がってる感じがするといったのは、それを一度フラットにして押さえましょうね、はい、っていうのがあります。あの先ほどの長さ、あの打ち方の場合ですね。で次ロフトになります。測った感じだと手が後方に2度なので、少しハンドルレイトに当たってますよっていうのが分かります。で、いい悪いでは全然ないので、そうすると今度ここでシャフトのロフト選択でシャフトの傾きです。手が後方に 1.1 度以上に入ってきますので、ロフトって標準3度になるんですけども、2度にしましょうねっていうのがあります。え、ここのここの角度です。こうするってこと？立てるんじゃない？立てるんです。あ、こう。あの、ハンドレイトに当たるのでロフト寝るんですよ。こういう風に。であれば、当たる瞬間に浮いて当たっちゃってるってことですよね。ちょっと寝て当たってるって感じになります。こうなってるってこと？逆です。あ、こっちです。ハンドレイトなので。はい。で、これで当たるんであれば、ロフトを一度立てといてあげた方が最適なロフトで当たって綺麗な巡回転かけられますよってことです。あ、出た。巡回転出た。はい。これが標準ですけども、ちょっと太い方がいいとか。割と何でもいいんですけど、今のやつはすごい打ちやすかったですね。はい、で太くすると、はい、あのドライバーのグリップと一緒です。はい、こねにくくなるので、はい、じゃあそっちの方がいいね。今の方がいつもより手を使わないで、いつもは細いからなるほど、ね、こっから上げる細いのも確かに。これもっと細いのもあります。もっと細い方が。あ、もう全然こうなる。全然こうなる。こうなるの。こうなる。こうなる。はい。そうなりたい人となりたくない人いるので。ロングパットはそうしたいですね。細いのに。はい。いつもね、すごいそれやってる。パターンの時に、やばい、やばい、パンチ入るとこうふわっとする。あ、絶対これはダメなやつだ。はい。じゃあ細いのはやめましょうか。で太すぎると。ショートパットはいいかもしれないですけども、ロングパットのタッチは出しにくいかもしれないです。打てる気がしないです。はい、はい、そうすると先ほど打ってたこのやっぱり中間の太さぐらいの方が、はい、あ、でもまっすぐ持ちましょうってなりますね、これ。はい、これいいね、これ。ここの面が結構平らでこう五角形になってる。はい、うん、ほらまっすぐ持ってる。で、長さが36インチでした。はい、36インチです。で、ストロークタイプがやや開閉のセミアークタイプ、やや開閉タイプです。で、モデルがシグマ G というシリーズの、これがアンサーです。アンサーというモデルです。シグマ G のアンサーです。これがパターンの答えだということで、アンサーって命名があって、ずっともう50年近くアンサーというのあります。アンサーって W じゃなかったっけ？W を入れないんですよ。それを理由はですね、ここに刻印を最初したんですよ、アンサーって。アンサー、はい、はい、昔のモデルが。ただ W が入んなかったんですね。どうしようかって言った時に、その創設者の奥様が W を抜いても読めるアンサーはアンサーだから、うん、W 抜いてみたらって言ってこのアンサーになりました。W だって見たことないもん、これ英語で、はい、アンサーです。で次来角です。ここの角度になるんですけども、これが標準から一度フラットにしましょう、ちょっと先がこう浮くので一度フラットにしましょう、で逆にロフトは、標準3度なんですけども2度、一度立てときましょうっていうのがあります。でグリップは PP60 って言って、この PP60 ブラックシルバーっていうこの中間のグリップをつけましょうっていうのがフィッティングの結果になります。はい、また
全然違いましたね、うん、そうですね。いや私もこんなにフィッティングの種類がたくさんあるっていうのを知らなかったです、うん、なんかこの、まあ、開閉とか長さぐらいはしてたんですけど、はい、その何ですか、内角だったりロフトだったり、そうです、重さね、重さでヘッドの形が違うとかは初めて聞いたので、はい、ヘッドの形で重さも変えてるんだよ、かつそうだからほらこのテンポによってヘッドの形と重さを変えるっていうのは、うん、びっくりで昔からやってたんですよね。はい、はい、昔からやってました、はい、けど本当に知らなかったんで、かなりこうパターフィッティングは、まあ、ドライバーもねもちろんすごいなと思ったんですけど、はい、こそそられました。パターフィッティングはかなり、はい、はい、なんでこう皆さんぜひピンの歴史あるパター試しに来てください、うん、お待ちしております。これ予約すればできるんですか？そうですね、予約いただければ、はい、フィッティングは無料でできますので、していただければ、はい、フィッティング無料です。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。お疲れ様でした。お疲れ様でした。心さん、はい、あの今回のこの取材をした時にとりあえずドライバーを何とかしたいと話をしてリンゴルフで取材をしてたんですよ、うんうん、でピンの人がじゃ工場どうすかと言ってくれて取材に行かせてもらえることになりました。工場に作ってるとお、しかもピンの工場は埼玉県にある。お、僕は車でブーンって言ったら行けるから、はい、行ってきて作ってるところを見てこようかなと。え、今から行くの？そうで、かつ注文すると2日以内にもう出来上がるんですよね、大体。そうですね、日本工場で組み立てて、はい、お届けします。めっちゃ早い。大体2週間とかね、いただきますって言われることが、うん、できる限り早く、うん、お届けしようって。だからもしかしたら工場行ったら作って入っててもらえるかもしれない。あ、行っちゃえば、行っちゃえば、そういう子まで。じゃあ出来たてほやほやの、そう、あわよくば、うん、それをやってどっかの、まあ、パーンって打つところまでを一つ絵を撮って見せたい。それ見て私はまた個人的な感想をガーって言う、ガーって言う。でも触れたら本当に飛ぶと思うし、今よりは確実にいいボールになると思う。うん、まっすぐ行くと思う、あれは。うん、だから私はちょっと難しいんじゃないかなとか思いながら見てたけど、うん、もしかしたらね、これはもうすごい兵器が、まあ、スペックだけ見ちゃうと難しそうですけど ね、スペックだけ見るとね、見てる人みんなそう思ってるってことで、今絶対思ってますよ。それを多分覆していただけると思うので。そうだ、触れるのは分かるんだけど、はい、そんな覆す実力あるのかなって思って。どうせ実力ないんだから触れれば OK みたいな。変えましょう、はい、工場もまた感動するものがたくさんあるので。あ、そうですか。もう行ってみます。こういうふうに作ってるんだと、はい、直に見ていただいて、そうするとより愛着も湧いていただけるんじゃないかな、うん、そうですよね、はい、なかなか自分の作ってるところ見に行けない。すごい、しかも今日だよ、今日今から行くんだよ、車でバーンと行ってきて、はい、行ってきます。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。よろしくお願いします。意味なくなりました。ここに被ってますかね。はい、ボールの上に目がある。じゃあもう完璧です。はい、じゃあこれで一回固定します。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画の続きが気になる方は左の動画をチェック、チャンネル登録は右の登録ボタンをよろしくお願いします。コメントと高評価もお待ちしています。